ギボ先生2ギボ先生ご覧の皆さん、はいはい、さあ、今週のギボレールは古島駅、車がすごいです、これ国道335線沿いにね、まさにある古島駅ですね、今日天気もいいです。ちょっと暑いぐらいです、古島駅早速レポしましょう。行ってきます。330と環状線っていって、その首里城に登っていく道がこの交差するところなんで、結構ね、交通量もアクセスもすごいいいです。はい、じゃあ古島駅乗ります。1日乗車券。毎回ね、このガラスの出来が楽しみにしてますけど、その毎回、ね、違ってて面白いですね。プラザいいですよ。僕もね、よく行きますよ。つけ麺の三竹寿って言って、美味しいつけ麺屋さんがあります。アクロスプラザに入ってますんで、よかったら行ってみてください。はい、古島駅、聞きましたか、古島駅は月ぬ会社でしたね、八重山の民謡。もう僕もね、もうギボチューブなんかでも歌ってきた曲でございます、月の美しさ、女性の美しさを歌った曲がこの古島駅でも流れておりました。ぜひね、古島駅行ったら月ぬ会社、ギボレールで見たなという感じで思い出してみてください。古島駅行ってみてください。また来週はね、私立病院駅かな、行っちゃいたいと思います。また来週、バイシャー。